完成しましたアイスクリームです。いただきます。ふわっと滑らか食感で濃厚なミルク感と香りが良くてとても美味しいです。今回の作るポイントは牛乳パックに生クリームと練乳を入れてとろっとするまで振り混ぜます。硬くしすぎるとボソボソになってしまうので注意です。生地が重たくなってきたら冷凍庫で冷やし固めて完成です。オレオやココアなどトッピングを入れるだけでお好みのアイスクリームに仕上がります。アレンジを楽しんでください。ただ混ぜて冷やすだけで作ることができますので、ぜひおやつに作ってみてください。今回もご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。